どうもこんにちは、ファミリーネイチャーガイドのマスオです。いつも動画をご覧いただきありがとうございます。今日は春の河川敷でこの季節にしかないものを探していきたいと思います。探すものはこういった道具を使って取ることができます。ではやっていきたいと思います。今日来ているのは河川敷のこういうちょっとした林のような場所ですね。ここで皆さんもよく知っているあれを探していきたいと思います。お、これは柿同士でしょうか。シソ科の草花で、葉っぱはシソのように香りがあって、天然のハーブのような使い方もすることができるようです。今回はこれがメインではないですが、ちょっとした紹介ですね。他にも花は咲いてないですが、これは野イバラですね。もうすぐ白い花を咲かせてくれると思います。さあ、今日のメインはこういう竹ですね。竹が生えているところ、春といえばあれが出ているはずです。さあ、この辺も、お、これは誰か先に掘った人がいるようですね。ということはこの近くにありましたね。お分かりでしょうか。これです。そう、皆さんもよくご存知のタケノコですね。この鉢植えで周りの土を少しずつ掻いていきます。タケノコは皮を剥いたことがある人がよく分かっていると思うんですけれど、皮の中で皮があって、そのうち食べられるタケノコはこの下の方半分ぐらいに入っています。なのでこの上だけをピッと折ってしまっても食べられるのはほんのちょっとしかありません。なのでできるだけこの土の下の部分を取りたいと思います。そして今日掘りに来ているタケノコは竹の種類が孟宗竹という種類で、日本にもともとあるマダケとかよりもだいぶ深いところから生えるのが特徴です。なので下の方を頑張って掘りたいと思います。だいたい下まで掘れたでしょうか。竹の子は地面の下の方にある竹の茎が、地下茎があるところからニョキッとこう出てきます。おそらくこの竹も近くにある竹の関係からこの辺りに地下茎があるものと考えます。なのでその地下茎と竹のこの境目あたりをこのクワで傷をつけてやると簡単に取ることができます。ちょっと硬いですね。はい、取れました。ほとんど下の方も取ることができます。タケノコを掘った後はきちんと埋め戻しておきましょう。これをしないと竹林が穴ぼこだらけになってしまうので必ず行うようにしてください。先ほどタケノコを掘っていた場所を少し見渡してみると、実は他にも生えていることがよくあります。今回もすぐ近くに同じようにタケノコが生えていました。これです。
ケノコはこういった竹林に生えているんですけれども、竹林というのは不思議な植物で、竹がそれぞれこう別々に生えているように見えていても、地下で根っこがつながっていて、一つの大きな生物のような形をしています。そしてそこから生えてくる竹の子というのは竹林の成長点なんですね。なので竹の子が一つ生えると、その周りに同じように生えてくることがよくあります。なので一つ見つけた場合はその近くを探し、もしくは大きく育ってしまった竹があったら、その近くに2番目3番目の竹の子が生えてくることがあるので探してみてください。そして先ほど取った竹の子がこの辺りにありまして、今見つけたのがここにあります。そしてこのほとんど直線上にもう一つ新しいのが出てきています。こういうふうにタケノコは地下の根っこでつながっているので、同じようなライン上に何本も生えてくることがあります。これも探す時のヒントになると思いますので、ぜひ覚えておいてください。はい、皆さん、タケノコの掘り方いかがだったでしょうか。今回見つけたのは孟宗竹という種類のタケノコでした。孟宗竹は4月頃たくさん出てきますが、5月頃には出なくなってしまいます。でも5月頃にはまた別の種類のタケノコが出てきて、その種類のピークが終わってもさらに別の種類のタケノコを見ることができます。これからまだまだタケノコを見つけることができますので、ぜひ探してみてください。もし自分でよく見つけられないなっていう方がおられましたら、ファミリーネイチャーガイドをやっておりますので、ぜひご応募ください。それではご覧いただきありがとうございました。じゃあ、こんな感じで。